それでは実際にですね、合戦作業をやってみます。ここですね、ブレーカーの一側はですね、100V 来ております。100V 来ておりますので、この状態で、作業をやってみたいと思います。これ止めます。まずね、それからですね、次が16ですね、16ニシンの、ちょっと長いんですけど、こうなんですね、長いのをちょっと実際に止めてみます。ブレーカーはまあオフにしてありますのでね、はい、16のニシンですね、そうですね、5センチちょっとやっぱ長いぐらいね、いきます。これでですね、はい、それからですね、1センチ弱ぐらいですね、します。はい、それでこのケーブルの端末はこう開放状態になってますんでね、そうですね、ちょっとテープ巻いておきましょうかね、通電しますんでね、一応テープ巻いておきます。今日ちょっと気温が低いもんですから、ビニールですね、ビニールが固まってます。はい、まあそれとこれ古い線もあるかもわからないですけどね、はい、まあ、一応テープ先にこう巻いておきます。河川ですのでね、一応巻いておきます。はい、それで、これですね、左側がラインになってますね。これですね、まあこうスッと入れてもいいんですけどね、実際のですね、工事なんかですとね、取り替えるときにですね、ギリギリでしておきますと、ちょっとですね、困ることありますんでね、で、こうですね、こうですね、こういうふうにしておきます。ですね、ブレーカー小さくなったときですね、これ伸ばして、これできますんでね、はい、ちょっと緩めてみます。こうですね、ちょっと長いかと思いますけど、そうですね、これぐらいですね、ちょっと白も長いぐらいですね、はい、はい、これぐらいだといいかと思います。ですね、はい、それでまあこうオン状態にしますね、オン状態にします、まあこれちょっとこうガン首上げてですね、で、ここですね、この辺をこうステップルで、打つんですけどね、はい、こういうふうにしておいてみたいと思います。はい、さあ、それでですね、どうしましょうかな。これケーブル、オンにしてますんでね、これ充電してるわけですね。で、そうですね、レセプタクルをね、つけてみましょうかね。これね、通電状態で、レセプタクルつけ、そうなるとここをですね、切らないかなですね。はい、そうしますとですね、ナイフでです、はい、まあこれ
通電状態ですんでね、本来なら、絶縁のゴム手袋云々ということになるんでしょうけど、そうですね、この辺で、ケーブルですね、切断するという場合ですね、こうプスッと切ってしまいますとショートしますんでね、はい、こういうふうなことをやります。ちょっと硬いんでね、こうですね、こう裂きます。はい、裂きましてですね、それでこうですね、先にですね、こう絶縁ですね、絶縁の皮膚をかぶったですね、ペンチなり、こういうような切断ですね、ここでこう切ります。こうね、はい、それから黒の方先にこう切りましてね、それから、白ですね、同じところで切りません。ちょっとですね、こういうふうにですね、白の方をですね、長く目にしておきます。こうね。はい。で、こういう状態にしておきますとですね、こう、金属門が当たってもですね、まずショートすることありませんのでね。それで、これ、こういう状態で、こうですね、まあ、テープ巻いておいてもらうということですね。こうですね、これでまあこういうふうに、ですね、テープ巻いておいてもらって、まあ、これはまあ何もつけない場合ですね、これでいいわけですね。はい、まあ今これにですね、レセプタクルをね、つけてみますんで、はい、今ここにレセプタクルがあります。さあそれでですね、こういきましょうかね。はい、はい、こういきます。はい、それでですね、こういきましょうかね。はい、ちょっと、穴をですね、使わせてもらいます。はい、こういうことですね。はい、それで、取り付けネジがこことここにありますんでね、それをまず取り付けます。これね。しんどいかな、しんどいですな。ならこう見えやすいんで、こういきましょうか。こっちの方見えやすいかな。はい、ここの方見えやすいですね。こういってですね、ここで仕事しましょうかね。はい、はい、さあそれではですね、取り付けですね。はい、まず取り付けます。まずね、造影剤にこう取り付けます。しっかり、取り付けることですね。はい。はい、それでですね、さあ、これをこれつけるんですけどね、取り付ける場合はですね、先に、この非接地側ですね、こちら側を先に取り付けます。なかなか取れませんな。今朝買ってきたばっかりですからね。この、あれですね、絶縁テープは、まだ風邪ひいてますんでね、しっかりひっつきます。はい、ちょっとあれですね、そうですね、はい、でこの場合ですね、ワッパーですね、こう輪を作ってですね、取り付けるということはまず不可能ですんでね、ちょっと、新手ですけど、こういうやり方でね、取り付けます。
はい、ですね、これですね、まあ、あの普通今これは、まあ、あの私の、ね、仕事場で、仕事場言いますか、書斎でやっておりますので、多分、触ってもですね、まあ、多少ビリビリきてますわ多少ね、はい、それでですね、ここですね、この辺りから皮膚を剥きます。こうですね、まあ、あのもしあの心配ならばですね、こういうもんですね、こういうもんでこうですね、やっていただいて、こうですね、まあ、順番にね、やっていただければいいと思います。いっぺんにいったら長いもんね、なかなかあの取れませんのでね、はい、こういうふうにですね、やっていただいて、ここですね、この辺からですね、この辺、これこうですね、これちょっとこう挟みましてね、でこうちょっとこう回してもらうんですね、はい、ほんだらこれに行きますんでね、はい、こうですね、でこれちょっと取っといてください、これね、はい、取っといてください、こうですね、はい、さあそれでですね、こうね緩めまして、それからこうですね、入れます、こうね、はい、入れて、締め付けます。これ、ね、これあのあれですね、3分の2ね、いっとけばいいわけですから、ちょっとですね、まあ、これで十分いきます、いってますんでね、こういきます。はい、で、こうしっかり締めましてですね、はい、それで、ここを持ってですね、こういうふうに切っていただきます。これね、はい、まあ、あの実際に現場ではですね、あのゴム靴履いてますんでね、多分、うまくいけば、うまくというか、まあ、濡れてなければね、大丈夫だと思います。はい、で今度こっち白いですね、白い方も、はい、大丈夫です。これね、そのきません、はい、これはですね、これもちょっと、まあ、あのちょっと、用心してですね、やってみましょうかね。はい。まあ、ナイフでやってもいいんですよ、これね。ナイフで、すっとやってもいいんですけど、はい。ちょっとナイフでやってみましょうか、こっちは。はい。ちょっといっぺんにね、いけませんので。レセプタクルをですね、つけるときは必ずですね、あの、黒の方ですね。黒の方から、つけてください。白の先つけますとですね、黒つけるときに、必ずあの当たりますんでね、必ず当たりますんで、必ずレセプタクのときは、白の方ですね、白の方を先に、取り付けてください。はい。こっちの場合ですね、ワッパ作ってもらってもいいんですけどね、まあ、実際の現場ではですね、あのこういうふうなやり方でやります。こうですね、でしっかりこういきましたね、はい、でこう締め付けます。こうですね、はい、それで、こうね、疲労で、ちぎってしまいます。こうね、はい、こういうふうなやり方をやります。無論あのこれ、まあ、電球があったらいいんですけど、ちょっと今電球ありませんのでね、申し訳ないですけど、100ボルトは来てるはずです。はい、ちょっとやってみましょうか。とね、はいですね、100ボルト来てますよね。はい、
これさあ、それからですね、今度はですね、これ外す場合ですね、外す場合どっちからやるかというとですね、今度は外すのはですね、白からやります。黒やりますとですね、このケースにですね、当たる可能性がありますんでね、それで、白の方から外していきます。ここですね、白の方から外していきます。まあ、これはあのネジをですね、飛ばしてし、こうですね、外してもらっても結構です。はい。こうね、結構です。はい、もう来てませんのでね。はい。そうですね。はい。で、これはですね、もう、電気来てます。まあ、一応通電状態なもんですから、これですね、テープですね、テープ巻いておいてください。まあ、これ白でもいいんですよ。これはまあちょっと今、黒の方をですね、テープ外しましたんで、ね、はい、こういうふうにしておきます。さあ、あとは今度は黒ですね、今度は黒の方は、もうこっちこう当たっても大丈夫ですからね。はい、これは外します。はい、まあ、もし心配だったらですね、こうね、こうしてもらっても、ピンチでね、絶縁体のあるものでこう外してもらっても結構です。取れませんな、これ。はい。はい、こうですね。はい、それでまあ、とりあえずですね、はい、こうですね。まあ、土間なんかですとね、ちょっとこう、触るの怖いかもわかりませんけどね。まあ、しかし、絶縁手袋はめておればね、どうしようとないと思いますね。はい、それで元へ戻しますですよね。こういうことをやります。こうですね。はい、で、今度はですね、これ撤去します。ね。はい。ですね。撤去で。はい。それからですね、ビスですね、外してみます。ですね。はい、こう。で、元に、まあ、取れましたよと、こういうことですね。